皆さん、こんにちは。中小企業診断士の加藤でございます。お盆の休みに入ってきました。今日はですね、皆さん、多分夏に花火の撮影とかされると思うんですが、花火の撮影について最後の仕上げということで、本日は比較明合成についてお話をさせていただきたいと思います。まず、最初にですね、この画像を見ていただこうかなと思ってますので、ちょっとご覧ください。こちらの画像です。これは、清水の港祭りのスターマインを撮影したものですけども、真ん中の部分が白飛びしています。で、なぜ比較明合成をするかというとですね、一枚一枚丁寧にですね、仕上げていってですね、写真を。それを連続したものを重ねるという意味で比較明合成を考えているからです。で、真ん中辺が、この写真の場合だと白飛びしておりますけども、これをフォトショップで霞除去機能とかで、整形というか補正をしていきますと、こちらのようにですね、真ん中のですね、色彩がちゃんと戻ってきております。なので、このように一枚一枚をですね、成形した後にですね、比較明合成といって合成をかけていくということになります。ちょっと簡単にちょっとやってみましょう。比較明合成のやり方は、Photoshop ですごく簡単で、でも知らない人が多いんで、ちょっとやってみますね。まず、左上のファイルをクリックします。そうするとですね、ファイルのメニューの中にスクリプトというのがあります。で、スクリプトを右側にカーソルを持ってきますと、ファイルをレイヤーとして読み取るというふうにありますので、こちらをクリックいたします。そうするとですね、別ウィンドウが1枚開いてくるんですね。で、こちらの参照を押しますとですね、比較明合成の対象の花火を重ねていくということになるわけです。例えば、そうですね、どれでもいいんですけども、1枚ちょっとやってみたいと思いますけども、連続したやつがいいと思うので、ですね、この1枚。そして次の連続した1枚ですね。で、もう一枚。三枚ぐらいがいいと思いますね。あんまりやりすぎるとくどくなると思います。はい。あ、これじゃない。これか。まあ、こんな感じですね。なんでもいいんですけど。で、ここで参照を三枚候補が終わりましたらですね、OK ボタンを押します。そうすると、一枚一枚の写真をですね、読み取ってくるわけですね。まだ読み取ってますね。これで3枚読み取りました。右側の下を見てください。3枚の写真を読み取ってることが分かります。そして3枚の写真の一番上の写真をクリックして、そうすると通常というボタンがあるので、通常をクリックすると比較明というのがありますから、比較明をクリックします。同様に次の写真をクリックして、比較名をクリックしていくわけですね。そうすると、3枚の花火の、それぞれ1枚1枚きれいに成形してあるんですけど、その成形した写真を比較名合成することができるわけです。まあ、重なり具合についてですね、ちょっと、自分なりの疑問がありましたらですね、こういうふうに、それぞれオーバーレイとか、スクリーンとかですね、ちょっと違った感じになりますよね。ピンライトとか、ミックスとか、いろいろありますので、やってみるといいと思います。今回はスクリーンでいってみましょうか。はい。これで終わりです。なので、あとは、ファイルをクリックされまして、そして、そのメニューの中の書き出しで、JPEG としてクリックして、クリックして吐き出しなので、これで、例えばダウンロードのところに、
JPEG の名前をつけますね。例えば、2408060清水とかっていう名前をつけて、これで保存して出来上がりということになるわけです。またですね、こういう皆さんの参考に、特に初心者の方の参考になるような情報を流していきたいと思いますので、今後ともよろしくお願い申し上げます。チャンネル登録をお待ちしています。ありがとうございました。